あずきおはよう。前言うてたように秋の新作ファッション、新作ちゃうな、旧作ファッションしてみようか。はい、あちらに夏から秋にかけての女装含めていろんなファッションがございます。ではやってみましょう。まずはおなじみ金太郎です。はいはい、カメラ見てカメラ見て、はい、金太郎です。モデル系にはなれないね。カメラ目線こっちにください。ちょっと反社会のような小判ついてます。猫に小判じゃないけどな、ハグに小判。はい、はい、本日のお父さんの誕生日にお父さんがプレゼントしてくれた、はい、ハグの T シャツです。イケメン似合ってる、似合ってるのも分かってんじゃない。日本語分かりますか、あなたに。この服はペットショップでなんかワンちゃんの愛犬のお洋服を作りましょうっていうのに参加して作ったんですけど、オスは分かってたんだけども、ちょっとやっぱり女の子っぽい服を着てたって、フレンチブルドッグのサイズの型紙しかなかったので、後で自宅でお直しをして作りました。首周りとお腹周りすごく縫い縮めてます。はい、はい、お父さんの方見てちょうだい。はい、あずきちゃん、お母さんをそんなに見つめないで、照れるやん。なんでテーブルの上にいるんかなと思ったら、何かあると思ってはったみたいで、ちょっとモデル料渡します。はい、お座り。モデル料やで、モデル料渡さんかな。はい、お手、おかえり。右手、右手、違う、右手、左手。待て、くんくん、雰囲気なんて違います。これは背中にドッで、なんかこうポケットになってます。こういう感じ、昔流行ったね。この姿勢でいいか、なんか脱中のポーズしてない。
チェリーボーイ。してからこうやって着せます。そうするとなんか体が冷たくなるらしいです。もうちょっと涼しくなったらこれ着てお散歩やね。まだ今手左手クンクンクン、お手おかわり、逆の手おかわり、逆の手待って、頑張りました。じゃあ着替えようかな。着替えてシャンプーだよといていいよ。あずき横着しないの。ちゃんと持ちましょう。そうそうそう。上手上手。上手だね。あずきそうやってやるとさ、ラグがべちょべちょになるんやけど。ラグべちょべちょになるから前足でしっかり噛んで持って。聞いてる？人の話、お母さんの話聞いてる？ラグ汚れる、ラグが汚れる。そうそう、持つんだ持つんだ。
ハートになってます。